日本語で抗議活動声明と、そういうことで、一言読ませていただきます。これはあくまでも在日、ウイグル人の抗議声明ということですから、私は代読ですね。私たちは在日東トルキスタン人民です。侵略国中国により侵略された東トルキスタン国民に代表として日本政府とアメリカ政府に救いを求める目的で抗議活動を行っております。この度私たちをいつも応援していただいている日本政府と日本国民に心から感謝申し上げます。侵略国中国が東トルキスタン人民に対し行ってきた非人道的な弾圧とともに数百万人という罪のない人民を虐殺、非道な人口制限、強制収容、臓器売買、そして知識人は投獄、要するに刑務所に入れられたということです。投獄、処刑され、歴史的建造物は破壊され、人々の信仰は禁止され、数十万人の適齢女性、要するに結婚できるような年齢ということですね。強制的に中国人男性と結婚され、性的奴隷とされております。私たち在日東トルキスタン人民はこの非道極まりない弾圧に強く反対します。日本国はアジアの民主主義と自由人権を守ってきました。東トルキスタンを侵略国中国が中国に侵略された領土であることを認めていただきたいのです。ここで私たち東トルキスタン人民は国際社会、日本政府、アメリカ政府など民主主義を守っている国々から東トルキスタン人民の民主的な人権を守っていただきたいということです。東トルキスタン問題は過去も国際問題であったように今も国際問題であります。侵略国中国が作った偽りの人物らが言っているように中国国内の問題ではありません。だからこそ歴史的な証拠を尊重した上に日本政府やアメリカ政府など国際社会が全て自分の責任を持って東トルキスタン問題を正しく理解し解決していただきたいのです。在日東トルキスタン人民協会でした。どうもありがとうございました。日本人の私としましては付け加えればこういうふうなことをしていると。私の前にいるこの方、当然日本語わからないウイグル人です。この人のお母様と息子、奥様が現在中国で行方不明になっている。